土管の、はい、この下にキャストする方法。ほう。第2弾。第2弾なの。ああ、なるほど。宗男くんは、はい、ベイトで、はいはい、フリッピングとかほざいてたけど、スピニングでもできます。ほう。そしてちょっと奥とか 2,3 メーターとかじゃなくて、はい、突き抜けます。僕のやり方だと。マジっすか。まずルアーを前に投げます。前に、前、天空にこう投げ上げて、はい、着水するかどうかの同時でムーって引きます。ほう。しかもこれ素人でも簡単にできます。いきます。はい。上に上げる。上げる。ここでシュッ。おお、めっちゃ入った。めっちゃ入った。入った。これもうちょいうまくいけば奥馬にいきますね。ね、これね、さっきね冗談でやってたらね、はい、普通に向こうでポチャンって聞こえたまだ今開発途中の技だからちょっと本気やってみるね。はい、いくよ。はい。上に上げます。着水ぐらいでビュッ。ほら、うお、めっちゃ入った。めっちゃ入った。やろ。これすごくない？これ使えますね。使えるやろ。ギネス登録いけるんじゃない？あ、だった。え？多分バスプロのみんな使っていいぜ見てたらバスプロこうやってビュッ。まあここに当たる場合もあるけどねでもすごいやろ。これいきますね。あの勢いで入っていくから、これみんな教えちゃダメだよ、人に。内緒だからね。ビュッ。ね？ありがとうございました。はい。